なんか不意になんか声出ちゃう時があって、シャイエーみたいな。いやそういうんじゃなくて普通にハクションみたいな。出ちゃう？それアピールなんじゃないの？何アピール？白井くんのかまってくるアピール？なんか俺声いい声してましょうみたいな。いやいやくしゃみでするなよもっと普通に確かに普通の言葉でできるだろ何そのまあでもなんかちょっとラーメンとか食べてごちそうさまでしたっていう時にちょっといい声で言いたくなっちゃうっていうのがありますよ。とっておきで？とっておきってわけじゃないけど、ちゃんと通るように言いたいなと思って、店員さんにどうもありがとうございまごちそうさまでしたした。好青年